せーの。さあ、始まりました。少量チャンネル。翔太です。やだね、少量です。はい。今日は、はーい。よいしょ。じゃーん。お肉。あとね、このホルモンとかね、レバーとかね。なんと、1万円分、用意しましたー。いや、すごくない、うん、というのはですね、うん、僕ら見てくれてる方も、まあ、うつうつ感じてはいると思うんですけど、めちゃくちゃ大食いじゃないですか。だから、多分、まあ、やったことないけど、うん、1万円ぐらいだったら、本当はいけるんじゃないかなと思って。うんうんうん。2人でね。2人で。うん。そう。なので、やってみようと思います。よ、う、し、ん。いける？どう？いけると、最初さ、買ってる時はさ、うん、やばい量じゃないって思ってたけど、そう。いざ並べてみたら、あ、こんなもんか、うん、みたいな。美味しそうだしね、すごく。そうなんだ。うん。全然余裕よ。ね。余裕だ。あと、翔ちゃんがね、食べたいって言ってた、こういう練り物、うん、っていうのかな。焼いて食べてみたいなって思って。うん、とりあえず、ちょっと YouTuber っぽいことなんだけど。確かに。今までしたことないね、そういうの。YouTuber 企画やん。やってみましょう。終了。さ、というわけで、今日のラインナップ。いや、本当に美味しそうなんだけど。じゃーん。お肉。やばい。やばいよね、これは。やばい。いつも買わない値段のものを。もう買ってみたよね。はい、うん。と。僕が好きなレバー。はい、僕の大嫌いなレバー。ホルモン。あ、ホルモンでした。え、うん。ナムルでしょ。うん。ポテトサラダ。ネギ塩。うん。で、練り物。じゃあ、ホットプレートの準備しますか。よし。よし、というわけで。イエーイ。すごいよ、このお肉たち。うまそう。ね。食べよう。いや、もうね、これで、俺、食べきったらもう、その道頑張るわ。でもこれ一人でだったらさ、そうすね、結構しんどいかもだけど、ね、あのまあ二人だから、ね、一応二人だからね、うん、朗報、俺絶賛夏バテ中なのよ。あ、そうだったの。そうそう、うん、だからね、ちょっと食欲がちょっと少なめだけど、あ、翔ちゃんさ、これもなんか良さげな有名なところ多分 ね、そうだよね。うん、これ一緒に食べよう。あ、食べたい。え、そしたらさ、まず何からいく？やっぱ焼肉といえばさ、タンからでしょ。うん、いいよ。焼いていい？どうぞ。この、うわー、いい音。さ、お腹減った。もうね、ずっとお腹空いてたの。ね、うん、言ってたよね。言ってた、言ってた。あとごめんごめんごめん、俺さん、これを。あ、どうぞどうぞ。勝手にやって、俺も勝手にするわ。もう超テンション上がってるから。うん、乾杯。いいやん、うん、美味しい。いいやん、いいやん、うん、ほら、見て見て、このこれは多分ね、あれよ、このネギ塩で食べるのがいいね。うん、やっぱ飲もうかな。そうよ、せっかくだからさ、飲もうよ、飲もうよ。じゃあ俺もいただきます。あ、うん、あ、多分ね、もういいと思うよ。じゃあ、いただこう。うん、うわー、いいね。見て見て、これ美味しそう。ね、うまそうやん。で、乗っける？あ、いいね。はいはいはい。じゃあ食べよう、食べよう、食べよう、食べて食べて、先に。じゃあいただきます。わー、美味しそう。美味しそう。うん、うん、どう、うん、美味しい。うん、おいしい。やば。うん、これめっちゃ美味しいんだけど。ちょっと焼こうか。そうだね。うん、いやー、もうなんかいいね。なんかそのさ、うん、お店で食べると結構1万円って楽かなとは思うけどさ、スーパーだとさ、うん、割安じゃん。そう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 、お店よりね。そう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 、そうなんです。だから結構量ね、あるよね。ある。多分ね、こっちのお肉もそれほんとちょっとでいいと思う、焼くの。ほんと。あとね、サンチュと、うん、あ、サンチュじゃないよ、サニーレタスとエゴマの葉っぱもね、うん、準備してるから、巻いて食べたりしてみて。これも良さそうなん？いいと思う。それも見せてみても、ほんとに。わー、いいね。美味しそう、食べよう。うん。うん。普段食べないお肉だね、これ。
え、だからこれ高い方？そう、高いやつ。高い肉ってこんなに美味しいの？普段さ、普通のね、値段のやつしか食わないからさ。そうね。なんかこんな美味しいんだって思って。パンももういいと思う。じゃあ、わー、ありがとうございます。うん。うん、うまっ、うん、いやもうこれもうこっちはもういいと思う。本当に炙っただけ、うん、おいしい、うん、まっ、おいしい、うん、すみません、今日は、うん、もう飯テロ動画でございます。本当に美味しい、本当に美味しい。いや、すごいね。ああ、いや、その高いお肉はそれなりの価値あるんだなって思う、うん、いや、全然違うよね。うん、ちょっと今度食べ比べしてみようぜ。おう、こっちのいいやつが今回ね、多分1パック20切れくらい入って3000円くらい。ああ、そうなんだ。うん、でもそれでもまあ安いよね。うん、うちらさ、結構さ、動画でさ、うん、大食いとかやるじゃん。うん、何だったら一番食べれる、翔ちゃん。めっちゃ考えるんだよね、それ。なんかどうだろうな。ありがとう。うん、でも肉はいけるんじゃない、うん、それこそ。おー、お肉いける。うん、お肉の大食い。なんかそれこそパスタとか、うん、そういう麺とかは結構きついかもしれない、うん、肉とかの方がいけるかも。よくあるのがさ、ご飯もの、うん、麺類、あ、そうだね、はいはいはい、あとお肉、うん、だよね。そうだね。量は俺お寿司とか結構いけそうな気がする。だからさ、寿司きついんじゃない？きついか。100貫チャレンジとかはやってみたいんだよね。2人でお寿司100貫食べれるかみたいな。2人か、いけんじゃない、うん、1人50貫で回転寿司でだいたい1皿2皿2貫か、うん、乗ってたとしたら、うん、25皿、うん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 、25皿いけるかな。ギリいけそうな気がする。いける気がするけどね、うん、1人100貫だとさすがに無理かな。そうだね。うん、翔ちゃんだったらいけそうな気がする。なんかできなくはなさそうな気がする。なんか翔ちゃんってさ、結構さ、自信あるよね、そういうの。ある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 。激辛とかさ、大食いとかさ。激辛も、大食いと、うん、激辛だったら、うん、激辛の方がいける。激辛ね。うん。の方が多分、完食できる自信がある。でもこの間さ、北極を、うん、ウーバーで頼んで食べたじゃん。食べた。俺一口もらってほんと無理だと思った。なんかもうね、慣れるけどね。美味しい、なんだろうな。もう挑戦。うん。自分がどれだけ辛いのと勝負できるかみたいな。本当にそんな感覚。翔ちゃん何してんの？中本の北極チャレンジ中。美味しい。無理しないでよ。やば。大丈夫だよ。美味しい。頑張れ。ひょにょ。たくさん食べよう。今回の企画はもうあれだから、美味しいっていう企画じゃなくて、これを完食するっていう。できるできる。できるできる。いや、できるよ。あ、ほんとに、うんうん、なかなか焼肉でかまぼこ焼く人は俺いないと思う。はい、結構食べたつもりなんだけど、うん、まだこれだけ残っております。どうよ、お腹の具合は。うん、まだいける。うん、そうだね。うん、
はい、もういいよ。よっしゃ。いい感じで。食べまーす。いただきます。いい感じよ、ほんとに。ほうほう。もう。ね？うん。ほら。うん。食べなさい。肉が柔らかい。ほら、しょうちゃん。ほら、しょうちゃん。いいね。はい、はい、ほら、しょうちゃん。どんどん食べよう。食べる、食べる、食べる。いや、すごいわ。もう、焼いていこう。お腹いっぱいになった？いえ全然お腹いっぱいなんでしょ？え？なんか明らかになんかじゃ俺さいつもさ、うん、激辛食べる時もそうなんだけど、うんうんうん、辛いもん食べてる辛さっていうよりか、うん、その後の胃に来てるものとか、うん、そっちの方が心配になるの。うんうん、なんかわかる。今辛いのこれ食えるけど明日の次の日が心配とか、うんうんうん、大食いでもなんかそのお腹痛くなったらどうしようとかさ、はいはい、そっちの方を考えちゃってさ、ああ、なにその心配をしてたの今。そう、もったいないかなーとか思っちゃって。大丈夫よ。大丈夫。大丈夫よ。まだ大丈夫よ、翔ちゃん。まだいける。まあまあ、そうね。うん。どうしようかな。もうちょっと焼こうかな。うん。これ牛タンも。これ最後の牛タン。これ翔ちゃんもう食べてよ。最後の牛タン。もうここの上のさ、お肉たちいっちゃう？そうですね。それともなんか他のやつからもう攻めちゃう？いや。ここの上のやつを一旦もう終わらせる？終わらせよう。よし。じゃあもう最後。じゃあいただきます。もうお肉取ってよ。はいはい。いやー、美味しいね。美味しい。これこれ。大丈夫？いや最初さ、うん、見た感じだとさ全然余裕でいけるんじゃねって思ってたんだけど、思われてじゃん。いや結構ね、うん、あるね。あるある。終了。お、いい動きしてんね。なんかこうやってさ動かすとさ、うん、なんかみんなしてんじゃん。うん、やってる。いいね、いい動きしてるよ。今お腹見ますか？僕のお腹の具合を。あ、見せて見せて。はい。まあこれ引っ込めてる状態です。うん。わかる？見ててみんな。わかるんじゃない？もうこの中に肉いっぱい入ってるよ俺。熱い。熱いね。まだあるからね。まあ、残りの確認しとこうか。そうしたら、はい、あと残りが、はい、ホルモン、あとこれくらい、はい、とあと翔ちゃんが買ったこの練り物、はいはいはい、うん、そしてもう忘れてたんだよそれ、レバです。さあ翔ちゃんの本気をね、ここからが本番ですよ。そうですね。うん、なんかアイスとか買っとけばよかったかも。うん、アイスハサミ必要なんだよ俺。確かにね。うん、翔ちゃんといえばとこっていうところあるよね。そうそうそう、いろいろ食べた上で、うん、その間一旦アイスとか甘いもの挟んでリフレッシュさせるところがある、うん、あー、こんにゃくゼリーあるよ。いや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 それじゃない、うん、でも言うてだいぶ食べたよね。うん、おーすごい、3枚食い。うん、殿下の宝刀出したね。
何それ。ヒギ、三枚食い。お腹いっぱい。終了。さあ、残りも食っていくか。あ、待って。何？待って。今日食べなくても、大丈夫？ああ、大丈夫っちゃ大丈夫。え、どういうこと？あの、ネタとしては、はい、アウトよ。企画失敗になるからね。美味しい時に食べたいな、俺は。あー、出ました。知ってるわ、それ。翔ちゃんのそれ知ってるわ。前もさ、大食い企画やったじゃん。はい。なんだったっけな。ピザ？ピザかな。そうだよ。美味しい時に食べたい。あー、忘れてたわ。久しぶりすぎて、この大食い企画が久しぶりすぎて、それを忘れていましたよ。それ言ったらもう正論ですよ。うん、でも企画としてはもう失敗ですってなるからね、それは。それは嫌だ。うん。じゃあちょっともう、そしたらさ、頑張ろうよ。焼いていくか。あ、待って。あ、それいいですけど。一旦見よ。一旦？要は好き？いや、レバーは嫌いです。この間の動画でもね、言った通り、レバーが嫌いなのはご存知でしょう。うん。なんでね、これは、翔ちゃん一人で食べてもらいます。俺レバー、これ一人で食べるから、つって、買い物カゴに入れてましたからね。ほら。ほら、美味しそう。心にもないこと言ったけど。うん。はい。これタレつけて食べたら美味しいんじゃない？ほら。本当に？もういけると思う。じゃあ一回食べてみよう。これうまいけるみたいな感じになる。これ？うん。レバーは反応薄っ。うん、食べていく。さあ、お味の方は。うん、おいしい。いや、待ってよ待ってよ。レバーとホルモンで、ホルモンで、あとこれがね、はあ、それも残ってるけどね。じゃあ俺レバー食べない分、うん、頑張ってそれとか食べるよ。いや、いいよいいよ。え、どういうこと？りょうちゃんはあのナムルとかも残ってくからさ、そこら辺俺が片付けるよ。そしたらね。いや、りょうちゃんはいいよ。ん？優しい。いや、りょうちゃんは次の日が心配だから。え、大丈夫よ。いやいやいや、じゃあ俺ちょっとこれ一本今行くわ。食べ応えあるなぁ。ちょっと出たもん。うん、すごい。食べようか。なぁ、翔ちゃんこれがありますから。俺頑張ってこれ食べます。一気に食べないの。うん、うん、でも美味しいね、やっぱ。うん、ナムルもね、美味しい。うん、あ、もういいんじゃない。うん、うん、僕が食べきったら、うん、皆さん、うん、何していただけますか。もうそれはあれよ、よかったね、どこに高評価。あ、こう、なるほどね。高評価お願いします。高評価だ。うん。これを食べきったら、うん。見た後みんなが、うん。
高評価ボタンポチ押してくれるよ。うん、食べきったら、食べきったらでいいよ。食べきんなかったら低評価でもいいよ。もうそんぐらいの気持ち。うん、あ、かっこいい、チョウちゃん。うん、なんかつけてる？チョウちゃんなんかつけないの？つけない。すごい、チョウちゃんかっこいい。レバー癖ある。おぉもう、高評価押してみんな。すごい。一気にいったね。もう、最後、行くか。行きましょう。焼いていこう。うん。もう、これで終わりよ。うん。それで終わりか。うん、これで終わり。やーば。いやー。終わりが見えてきたね。あと最後、その、ナムルを完食すれば。いや、これな、一口でいきますよ。ほんと？はい。はい、もういけますよ。うん。やっぱ一緒に乾燥するのがさ、そうだね。夫婦ってもんじゃん？うん。うん、おいしい。大きいやつを翔ちゃんに入れたけど、ちゃんと言いましたよ、翔ちゃん。大きいやつ。ああ、うん。うん。ああ。ホルモンね。うん。お、重いなぁ。食べようか。食べるよ。かっこいい。いや、ほら、最後の一口は一緒にやりたいから。煙すごいけどね。煙がすごいことになってるけど。じゃあ行こうぜ。いける？これ食べたら1万円は突破できて、完食よ。新たな少量の大食い企画が達成します。そうよ、応援よろしくお願いします。お願いします。じゃあじゃあ行こう。せーの、最後の一口。ひょにょ。食べた食べた、食べきりましたよ。いや、本当に煙すごいことになってるけどね。うん、感動です。うん、いや、よかった。うんうん、あ、でもうん、なんかまだいけるかも。本気目指す、もう。本当にその道目指す。いや、目指さなくていいんだよ。いや、でもいけるんだったらちょっとやってみてほしいよ。